しき地の深みへ。ここで我は己を知るのじゃ。武士道というは死ぬことと見つけたり、我がこの地におるのはそれゆえか。そう説かれ、そう読みを耐えるのじゃ。黄泉を忘れ去った在りし日と我を誘う。もののふよ、何故お主は過去のごときことをいたすの。我が望みは恨みを晴らすこと、血をもって生死栄誉を得るのだ。では己が欲のみを満たすのじゃな。弱さとの決別は欲ではない。
ではこれまでのお主を全て捨てるというのじゃな。果たしてもまばゆい幻、欺かれはせぬぞ、読み。前に進むことができようぞ。
亡霊ども。我が過去に斬った者どもの顔をしておる。この者どもは手に入らぬ理由を探しておる。しき美しさよ、核のごとき浅ましき地にありても。この先へ向かうは身の毛もよだつ思いじゃ。わらわ遊びはしまいじゃ。去る時が来た。黄泉が許すならばじゃ。早道などありえぬ。妻との再会を望むのであれば。Yeah!
虫に食われた木のごとくこの地は崩れゆく。我が失ったものの幻、さらなる欺き、まやかしじゃ。強烈な痛みを負った。黄泉の駆け引きは皆空虚なり、己が力で生への道を切り開き、全てを奪い返さねばならぬ。うぬぼれおって二人はお前を迎えようとしておる。いよいよこの腐った騎士を去り、なすべきことをなすのじゃ。未熟な怒りにもてあそばれては見飽きた。
黄泉の幻は見飽きた。黄泉こそお主の幻に飽きておる。お主は己の真の姿を受け止めねばならぬ。何者なのじゃ。我らは別れ欠けておる。それゆえに我らはあの輩に二度も敗れたのじゃ。我らは陽炎にとっておののくべきものではなかった。愛がお主を縛り、義がお主を縛り、憎悪がお主を縛る。一つ一つが相反する者同士、和を保つには未だかなわぬ思いを遂げね、まことにお主を導く者を知ることじゃ。死と苦しみ、我が人生無数の犠牲を払った後得たものはそれだけじゃ。己の道はまやかしじゃ。得などいらぬ。我がこの手で掴むべきものを取るまでじゃ。我は乱れたい。